皆さんこんにちは。今回は以前から気になっていたこれなんですけど、ちょっと見てください。このドアについているランプ、カーテシランプっていうらしいのですが、今時このランプの色ダサくないですか？今時はほとんどの車が LED の綺麗な白い光で光っていますよね。ということで今回はこれ買ってみました。ネットで検索するといろんなタイプのカーテシランプが出てきます。だいたい2個セットで2000円から2500円くらいで購入できます。それぞれの車種に対応した商品が豊富なのですが、おじさんはできるだけ明るいものを探してポチってみました。この商品の説明には簡単ポン付けという説明があったので安心して購入しましたが、本当に簡単に交換できるのでしょうか？お値段の割には割としっかりとした作りで安心しました。それでは早速取り付けしてみようと思います。道具は内装剥がしと小さめのマイナスドライバーだけでできました。隙間に入りそうなサイズの内装剥がしで適当に差し込んだらすぐに外れました。日本車の場合は外車と違って簡単に爪が折れることはまずないので安心して作業ができます。このカプラーは簡単に抜けなかったのでマイナスドライバーを使って外しました。さすがはトヨタの純正パーツですね。しっかりした成形がされています。それでは LED のカーテシランプに交換します。爪の方向を確認して左右の確認をしました。カプラーは決まった方向しか刺さらないので間違えることはありません。あとは左側を奥に引っ掛けて押し込むだけで出来上がりです。簡単で助かりました。道具はこれだけです。人によってはマイナスドライバーだけでもできると思いますよ。それでは助手席のドアも交換します。助手席側の爪も右側で運転席と同じ方向についていました。ここからは作業は同じなので早送りしますね。思ったよりも明るくて驚いています。夜になるのが楽しみです。夜になりました。できるだけ暗い道に来ましたので見てみてください。いかがでしょうか？かなりの爆光です。ランプが白くなるだけでも嬉しいのですが、ここまで明るくなるとかなりの満足感が味わえます。後続車からの視認性も良くなって安全性が向上しますね。交換前の状態がこちらです。こうしてみると、交換後の明るさは別次元の明るさですね。肉眼で直視するとかなり眩しいです。車検には関係ない場所だと思いますが、心配になってきました。次はこちら、面白い LED ランプを見つけたので、ポチってみました。T10 の LED なんですが形状が変わっています。光が拡散して通常の T10 LED よりも明るく光るそうです。プリウス30のナンバー灯は、ここの内張りを外すと交換できます。おじさんはここを外すのは初めてなので、うまくできるかわかりませんが、とりあえず見るだけでも見てみます。思ったよりも簡単に外れました。簡単な構造で良かったです。
すぐにランプのカプラーが見えました。このカプラーを抜いてソケットを外せばランプが交換できます。だいたいこういうソケットは左に回して抜けば外れます。こんな感じでソケットがついています。ラジオペンチを使うと簡単に回りますよ。思った通り左に回して取れました。こちらが変わった LED です。これ考えた人はかなり変わりもんですね。私のような凡人では発想できませんよ。こんな形状は純正品のランプが硬くてなかなか抜けませんでした。やっと抜けたと思ったら問題発生。今度は LED ランプがなかなか刺さりませんでした。純正ランプより接点が少し分厚いので押し込むのに苦労しましたが、なんとか押し込みました。ソケットをはめるのも手ではめるのは困難です。ラジオペンチを使いましょう。これで出来上がりです。もう片方も同じ作業ではめましたので画像は端折ります。いかがでしたか。こんなに安価な費用と簡単な作業で今時の車のように白く輝く LED に交換できますので、皆さんも暇な時にぜひやってみてください。長らくのご視聴ありがとうございました。それでは今日はこの辺で、またね。